ごきげんよう、天使様。マザースフィアの祝福があらんこと。ああ、どうも。こうしてお会いできたのも主のお導きです。祈りが通じたのですよ。マザースフィアの命で地上まで降りてきたのなら、ぜひとも一つお願いを聞いてもらえませんか。お願い？私には兄がいて、私に負けないくらい信心深い人でした。でも残念なことに、水没したエイドスセブンから逃げ遅れてしまいまして。エイドスセブン？もちろん兄がまだ生きているとはさすがに思っていません。ですが兄が大事にしていた御言葉の書だけは見つけ出したくて、あの本は私たちの命よりも大事なものなのです。兄はエイドスセブンの図書館で司書をしていたのです。きっと兄は本を守るためにあの場にとどまり続けたのでしょう。どうか図書館から御言葉の書を持ち帰ってください。表紙に黄金の円があしらわれているので、すぐにわかるはずです。わかった。感謝します。どうかマザースフィアのご加護がありますように。この音、改装中なの？勝手に店を漁るな。うちは今閉店。物音がしたけど何かあったの？気づかなかったよ。心配させて悪かったね。見ての通り、うちはいろんな商品を扱う店なんだが、もう店を畳むつもりなんだ。どうして？実は大事な宝物を店に置いてたんだ。お守りみたいなもんでね。金メッキの仏像なんだ。すごく価値のある骨董品さ。でも娘のアリンに盗まれた。この店のお守りだってのに。くそ、値打ちのものだと知って売りさばく気にでもなったんだろうな。なるほど。よければ手を貸すけど。ありがとう、天使様。市場にいる回収屋たちを脅せばきっと行方もわかる。脅すの？ああ、そうだ。どうしてもあの仏像を取り戻したいんだ。頼む、五章だ。わかった、調べてみる。ですよね。ねえ、その天使って呼び方はやめて。あなたは？あのね、向こうにいた男の人がこれを渡せって。これは？知らない。でもこれで任務達成。じゃあね。私天使様と話しちゃった。どういうつもり？直接自分で渡さず子供を使うなんて。これは何かのプログラム？ペテロスプラザって、あの水没したショッピングモール？はっきりしないメッセージ、罠かもしれない。かもな。
行って確かめるか。どうしよう。いや、天使か。こんにちは。君は歴史に興味はあるかい？歴史？はい、はい、すごく興味ある。おお、そうか。前のめりとは驚いたな。興味を持ってくれて嬉しいよ。ここの住民はみんな疲れ切ってて、歴史に目を向けようとしないんだ。そこまで興味はないけど。僕は特に有機文明に関心があるんだ。僕らの以前に存在した有機人間とかさ。でも残念ながら当時の記録はあまり残ってないんだ。人の話をまるで聞いてない。妙だと思わないか？歴史を軽視してたとしても当時の記録が一切ないのはおかしいよ。あえて隠されたんじゃないか？禁忌みたいにさ。どうだ、興味湧いてきたろ？やっぱりな。好奇心は人の原動力さ。常に学ばないと。それでさ、いろいろ考えてたんだ。どういう場所を探したら昔の記録が見つかるかなって。君はエイトスセブンの記録保管庫に入ったことがあるって聞いたけど本当かい？そこでハイパーセルを手に入れたんだろ？確かに中には入ったけど。そうか。なら一つ頼みがあるんだ。記録保管庫に有機人間の記録が残ってないか調べてきてくれないか？君なら絶対できるはずだよ。お願いだ。でも記録保管庫はもう。イブ、イブ、情報を抜き出すだけなら入り口にある端末から操作できるはずです。リリー、あなたも一緒に来る？ついてっていいんですか？私、過去の文明についてもっと知りたいです。それじゃあエイドスセブンに行った時に調べてみましょう。そう来なくちゃ。君も歴史好きで本当よかったよ。じゃあ頼んだね。ここで君を待ってるからいい知らせを頼むよ。さあ行っと行っと。ええ、もう分かった。
今のはヘッジボア。だいぶ数が多い。またここに来るなんてな。スーもこの辺りに来てるならきっと襲われてるはずだ。多くの回収屋がここで命を落とす。これってスーの武器か。見てみる。戦ってるうちに落としたみたい。弾が残り少ない。ってことは状況は芳しくないな。でもきっとまだ生きてる。襲われて武器を落としたにせよ、近くに遺体はない。この死体、死んでからだいぶ経ってる。ならきっとネイティブにあふれたこの厳しい荒野で生き抜いていけるのはスーのような実力者か、あるいは運のいいやつだけだ。までに得た手がかりからすると、スーはこの近くで何かを探してたみたい。そしてここで戦闘になった。きっとそれも一度ではないはず。不意をつかれたか、待ち伏せをされてまずい状況になったってことか。残ってる足跡のデータをスキャナーで読み込んでみた。幸い他にここを通ったやつはいなそうだ。さ、スーの行方をたどろう。まだ無事だといいけど。ああ、俺もそう願うよ。
足跡はこの辺りに届いてる。身を隠すにはもってこいの場所だな。確かに、調べてみる。何がいるかわからない。気をつけろ。誰だ？ああ、ご本人様だ。スー、私を怪我してる。天使か、なんでここに。まあ、俺を追ってここまで来たってことはもう全部わかってるのか。見ての通り油断してしまったな。命拾いをしたが右腕をやられて戦えなくなった。だから逃げてここに隠れてたんだ。危ないところだったな。
なんとかエンヤの足のパーツは手に入れた。けどパーツがあったところで持ち帰れないんじゃ意味ないよな。スー、一体なんでこんな危険な真似をしたの？それもエンヤに黙ってなんて。なんでって、そりゃエンヤの力になりたかったんだ。でもお前が来なかったら俺はきっと今頃。もういいからやめて。とにかく今すぐ帰りましょう。エンヤが待ってる。
ディガー、どうしたの？ザイオンの住民について思考実験を行っていました。彼らは事故をどう認識しているのでしょう。ネットワークから断絶された今、何を考えているのでしょうか。この質問に対する住民の答えは有意義なデータとなります。きっとみんな日々を生きようとしてるだけだと思うけど、誰だってきっと同じ。そんなに気になるなら実際に聞いてみたら。聞くのは自由だし。考慮すべき変数があり、そう単純な話ではありません。ともかくあなたの助言に感謝します。イブ、あなたの協力に感謝します。リガー、本気でやるつもり？何度も計算はしましたが、特に憂慮すべき点はありません。行くのですか？ええ、すごく助かった。いえいえ。金属地か、なるほどな。もしかしてオルカルが立ち入りを禁じてるの？いや違う。下を見てみろ。何か下で動いてる。下まで降りたら二度と帰ってこられないかもな。まだ死んでから日が浅い。こいつが例の相方だろうな。
近くに何かいるはず。近くに何Thank you.
天使、どうだった？トミーは無事か？亡くなってた。トミー、これをあなたに残してた。これは、あのバカ、こんなもん残して何になるってんだ。これで金儲けでもしろってか。一人で勝手にくたばりやがって。お前がいなきゃ意味ねえだろ。トミー、ほんとバカだ。ねえ、平気？すまねえ、取り乱しちまった。俺は店に戻るよ。あいつが残したもんもあるしな。まさか天使に礼を言う日が来るとはな。本当にありがとうよ。一体何があったの？変なことに巻き込まれてたりしてなかった？平気、心配しないで。あなたがまた歩けるようにと思って、エグゾスパインっていう珍しいパーツを探してたみたい。でもネイティブに襲われて荒野で身動きが取れなくなってた。スー、入ってきたら？あとは自分で話して。いや、その、いや、なんというか。スー、本当にすまなかった。私がまた歩きたがっていると思ったの？あ、まあもちろん歩きたいけど、だからって。あ、その、それであなたがいなくなったら歩けたって意味ないじゃない。すまなかった。そばで見守るしかないのが辛かったんだ。なんとかしたくて。俺はただまた歩けるようにしてやりたかったんだ。本当にそれだけだよ。悪かった。二度と離れないで。わかった、約束して。調子が上向いてきたと思ったら天使のお目見えか。悪いが、あんたに物を売る気はねえ。少し聞いてもいい？ああ、なんだ。アリンって女の子を見かけなかった？ああ、アリン、なんであの子がうちに？もし何かしらの情報を求めてんならシスターズジャンクに寄ってみるのが一番だな。アリンもきっとそうしたはずだ。なるほど、教えてくれてありがとう。
シスターズジャンクへようこそ。天使様、お帰りなさい。もうすっかり顔なじみ。見てってください。大したものは仕入れてないんですけど。カヤ、ちょっといい？はい。アリンという子を知らない？アリンですか？天使様の事情を聞いたんですね。事情？アリンとライルのことです。前まであの親子はすごく仲良しでした。生活は苦しそうでしたけど、でもあの仏像を手に入れてから急にライルが変わったんです。あの像が守護天使だとかマザースフィアの化身だとか言い出して、時間が経つほど仏像に執着するようになりました。だからアリンはあれを処分しようとしたみたいです。それで物を隠すのにいい場所がないかアリンに相談を受けました。家族の問題ってことか。アリンは今どこに？スクラップ平原にあるみんながヴィラって呼んでるドーム状の屋根の建物にいます。変なドローンが建てたもので誰も近寄りません。物を隠すにはうってつけです。ありがとう、助かった。宝物を奪う気、あんたなんかに渡さないよ。私が守るんだ。宝物って何のこと？別に奪わないから何があったか話して。私たちの宝物、マザースフィアの宝物。これってこのメモリースティックがあなたの大事な宝物なの？私のもの、宝物を置いてきた。守るべきだったのに逃げ出した。宝物をネイティブのせいで失った。ネイティブのせい。場所は覚えてる。他にもメモリースティックがあるの。助けてくれるのなら宝物を取り返して。大砂漠の砂嵐の中にある廃墟、そこに私たちの宝物がある。そう、分かった。助けるから安心して。
ないはずだ。行くぞ。ドローンに聞いてみるのはどうだ。こんにちは。何かお困りですか。誰かここに来なかった。仏像を持った子、行方を追ってるの。女の子、来ました。金メッキの仏像埋めるため来ました。この近くコンテナ置き場あります。コンテナ置き場、分かった。人騒がせな娘だ。でも大体の居場所は分かった。そもそもこんな場所で何をしてる。